as the cross in Papa coat of arms, everyone says that this is a holy cross, but I Hiroshi Hayashi claim this is a sword. The first reason is that I have never seen such a pointed cross as this. Next, I judge that the H written here is an acronym for Hallel. Hallel means Ea Enk Prometheus, or also known as Lucifer. That Hallel was attacked by Enlil's son Nergal, by a scorpion, a snake, and a dog, and was killed by Enlil's sword stabbed into his neck. Then you might say that my interpretation of this is my overthinking. But I want you to wait for a while. If you watch this video, you understand why I think so. And you maybe would think this may be a sword, not the holy cross. これは歴代のローマ教皇の紋章ですが、その中心に書かれている十字模様について、誰しもここにあるのは聖なる十字架だというが、私林浩司はこれは剣だという。その理由の第一は、私はこのように先の尖って十字架を見たことがない。次に、ここに書いてある H はヘイレルの頭文字と私は判断している。ヘイレルというのは、つまりエア・エンキ・プロメテウスを言う、またの名をルシファー。そのヘイレルはエンリルの息子のネルガルにサソリ、ヘビ、犬によって攻撃され、最後はエンリルによって剣で首を刺され命を落としている。あなたは私のこの解釈を考えすぎではないかと言うかもしれないが、そう思うのは少し待ってほしい。もしあなたがこの動画を見てくだされば、なぜ私がそのように思うか、その理由を分かってもらえると思う。そしてあなたは多分こう思うようになるだろう。これは聖なる十字架ではなく剣かもしれないと。広志林、浜松シティ、ジャパン。Enki was murdered by Enlil's son Nergal. The Greek sculpture of the Mitra statue expresses this situation. Mitra is trying to pull out the dagger again, pull out the dagger, and is about to save a dying cow. Cow stands for Enki in Mesopotamia.Enki was called Enki-bo. Enki はエンリルの息子のネルガルによって殺害されます。その様子を表現したのがギリシャ彫刻のミトラ像ということになります。ミトラが短剣を抜いて、今まさに瀕死の状態の牛を助けようとしています。牛はメソポタミアでは延期を表します。延期は延期棒、つまり延期お牛と呼ばれていました。広志林、浜松シティ、ジャパン。 But remember that behind that
Nergal was Enlilu, Nergal's father. The proof is in the dagger stuck in the bull's neck. The face of Enlil lion was engraved on the end of the dagger. Enki was attacked by Nergal's three pets and then stopped by Enlil. This fact is symbolically expressed in the Mithra statue. I, Hiroshi Hayashi, will explain this fact in this video. が、そのネルガルの背後にネルガルの父親のエンリルがいました。その証拠がお牛の首に突き刺さっている短剣にありました。その短剣の端にはエンリルライオンの顔が彫刻されていました。エンキはネルガルの3匹のペットに襲われ、その後エンリルによってとどめを刺されたということになります。その事実を象徴的に表現したのがミトラ像ということになります。これらの事実をこの動画の中で林博士が説明します。Nergal used his three pet animals, a scorpion, a snake, and a dog, to murder Enki. The Mithra statue symbolically expresses this situation. The scorpion, snake, and a dog are depicted on the belly of the Mithra statue. Then it is quite possible that Nergal killed Enki according toEnlil's instructions or in the direction of Enki. Hidari ue ga Nergal zō desu. Nergal no relief desu. Ue kara sasori hebi, inu ga hyōgen sare teimasu. Migi ga Mithra zō desu. Mithra zō no hara o miru to desu ne, in no bu ni sasori ga hyōgen sare teimasu.そしてその右に蛇、そして犬が表現されています。顔の長い犬です。モネザの絵の中にもこの犬が表現されています。ともかくもここに表現されているのはですね、ミトラ像であり、そのミトラ像がですね、サソリと蛇と犬に攻撃されているというところに注意してください。つまり、サソリと蛇と犬に殺されているということになります。Enlil killed Enki, and I, Hiroshi Hayashi, will show you the proof in this video. So, first, please pay attention to the dagger that Mithra is holding. The dagger is engraved with something which looks like a human face. I have determinedThat this person is Enlil himself. On the other hand, have a look at the strange painting by Giorgio Vasari in the 16th century. The woman on theLeft front of this painting is Nymphal Sag. The number 12 is hidden. 12 is a sacred number meaning Nymphal Sag. この絵で重要なことはですね、隠し文字、一文字の形で12という数字が書き込まれているという点です。12はメソポタミアの神聖数によればですね、ニンフルサグを意味します。ニンフルサグというのはですね、延期の姉でもあり妻でもあった女神ということになります。神聖数は12です。そしてニンフルサグと延期
ニフルさんはゼカリア七珍の説によればですね、科学者であったということです。つまりニンフルサングと塩基がですね、力を合わせて人間を改造したということになります。そのニンフルサングです。髪の毛がオメガのマークになっている点に注意してください。まあ、ともかくもうですね、ニンフルサングが人間を改造したということになります。そのニンフルサングの隣に、まあ、右隣にいますから、その人物は塩基と判断します。プロメテウスということになります。まあ、こうして人間を改造したニンフルサングとプロメテウスですよね、エア塩基プロメテウスが、ジョルジオ・バザーリの絵の中に表現されているということになります。Then the man on the right side of Niflsag must be Enki, husband of Niflsag. But take a closer look between that Niflsag and Enki. A sheep is drawn on the right and Baphomet is drawn on the left across the grove. Needless to say, sheep means Inanna Maria and BaphometMeans Marduk. で、ジョルジオ・バザーリの絵に戻りますが、中央部に、まあ、盾のようなものが表現されています。この盾の表面に注意してください。中央に地球を置いてですね、向かって左側にバフォメットです。右側に羊が表現されています。すでにこの時にバフォメットが表現されているというのはですね、大変興味深いことだと思います。で、このバフォメットはマルドックである。別のところで私林浩司が証明しました。そして右羊はイナンナ・マリアである。別のところでそれを証明しました。で、地球が中央に表現されているということですね。で、私はこの様子をですね、まあ、つまりマルドックとイナンナの地球分割会議を表現したものであると判断しています。まあ、それはともかくとしてですね、今日のテーマではありません。その向かって左側のマルドックの背景に、いわゆるスバル星団が表現されている点に注意してください。プレアデス星団ということになります。 Please have a look at the picture again more carefully. A strange person is drawn behind theSheep. I, Hiroshi Hayashi, have determined this person to be Enlil, the guardian of Inanna Maria. Incidentally, behind Baphomet is a Pleiades cluster. From a certain time, it was a Pleiades who came from the Pleiades cluster that came to assist Baphomet. But that's not the point of this video today.これは今日のテーマではありませんが、マルドックの背後にプレアデス星団が表現されているということはですね、マルドックが何らかの形でプレアデスからやってきたプレアデス星人と関係があったということを示しています。つまりより高度な知的能力を持ったプレアデス星団とですね、マルドックが何らかの形で関係を持ったということになります。一方、右側の羊の背後には一人の人物が描かれています。羊イコールイナンナ・マリアと考えるとですね、そのイナンナ・マリアの後継に、つまり上位の神はエンリルということになります。つまり羊の右に立っているのはエンリルということになります。で、もう一度この絵を見ていただきたいんですけども、羊の向かって右側ですね、影になっていて、はっきりとは分かりませんけども、羊の後ろに立って羊の後見人となっているということになるのではないでしょうか。マルドックの向かって左側の上にはですね、プレアデス星団、すなわちスバルが表現されています。形もほぼ、数もほぼ一致しています。で、今木枠で囲ったのが羊、すなわちイナンナ・マリアということになり、その向かって右側に立っている、まあ、この神人物はですね、まあ、
恐ろしい形相の顔の人物ですけども、つまりはライオン顔のエンリルということになります。エンリルはエンリルライオンと呼ばれていました。一方ついでですけども、エンキはですね、エンキブル、オウシブルと呼ばれていました。オウシというのは、まあ、いわゆるイコールエンキ、エンキイコールオウシということになります。まあ、ライオンイコールエンリル、エンリルイコールライオンと同じ、まあ、位置に置かれたということになるのではないでしょうか。ともかくもこの人物がですね、私はエンリルであると判断しました。まあ、エンリルライオンの顔とも一致しています。それはこの続く動画の中で詳しく説明しますが、つまりはライオン顔ということなんですね。でよく見ていただくと分かりますけども、やや手前、左手前の方を向いているということですね。つまり斜め後ろから見た顔ということになります。で中央に鼻があって、まあ、下の方にぐっと上の上方に伸びた口が表現されています。鼻が低くて短くて、そして大きな口の持ち主であったということになります。そして眉毛がですね、ちょんとこう左の前、向かって左の眉毛がですね、ちょんとこう上に上がっている点にも注意してください。つまりこれがエンリルだということですね。もうおそらく私が知る限りといいますか、あのエンリルの実像がですね、このような形で絵画として表現されているのはこのジョルジョ・バザーリの絵1枚だけということになります。でこれはミトラ教の神事の様子ですけれども、向かって左側にエンリル・ライオンが表現されています。そして向かって右側にはですね、三角形すなわちマルトックのシンボルマークが表現されています。まあ、当初ミトラ教はですね、このような形で神事を行っていたということです。これがエンリル・ライオンと呼ばれているライオンです。日本では不動明王、日本では不動明王、日本では不動明王と呼ばれて信仰されています。まあ、これがエンリルですね、エンリル・ライオンです。つまりライオン顔ということになるわけです。この人物の顔と向かって右側の人物の顔が酷似している点に注意してください。まあ、口の下、すぐ下からですね、ヒゲのようなものも表現されています。で、左のマルドックはプレアディスからやってきたプレアディス星人に助けられていたということになります。左はですね、ドゴン族に残るレリーフです。頭が後頭部に長いので、私は横長後頭、長頭人間と呼んでいます。この頭蓋骨がですね、その後乗ってますか、その距離は離れますけども、ツタンカーメン王の家族の頭蓋骨と一致していきます。横長長頭人間です。つまり横長長頭人間とマルドックはですね、何らかの形で協力関係にあったというふうに私は判断しています。一方イナンナ・マリアの方はニビルから、ニビル、もともとニビルの出身なんですけども、ニビルの王である、第11代の王であるアヌ王の、まあ、流れを汲む女神ということになります。こうしてマルドックとイナンナ・マリアの対立構造が生まれたということです。その2人がですね、地球儀を挟んで、中央に地球儀のようなものが表現されてますけども、地球儀を挟んで何やら会議をしているように見えます。これは私の土地だ、じゃあ私の土地はここよ、お前はそこか、そうよ、俺の方が少ないじゃないか、いいじゃないの、ってな感じで会議をしているようにも見えるということですね。まあ、まさに地球分割会議をしている様子ということになります。でここに表現されているエンリルの顔をもう一度確認してください。ここが今日の重要なポイントということになります。Take a close look at Enlil's face depicted here. Also compare that face with the face of the person I identified as Enlil himself as depicted on the dagger in the Mitra statue. そしてここで、まあ、結論ということになるわけですけども、左がですね、ジョルジョ・バザーリの絵の中に表現されているエンリル
と私が判断した神です。そして右がですね、右2枚がですね、ミトラ像に表現されている絵に彫刻された人物ということになりますが、ライオン顔である点に注意してください、まあ、低くて短い鼻、そして異様に大きな口、それからまあひげてますかね、毛に注意していただきたいと思います。口の下からすぐまあひげがあるように見えます。そしてやや出っ張った頬骨ですよね。でこの両者は同じということになればですね、つまり左がエンリルですから右もエンリルということになります。そのエンリルの、まあ、像をですね、彫り込んだ担当がですね、つまりはお牛ブルに突き刺されているということです。これでお牛ブルイコール延期を殺したのが誰かということが明確になりました。右がエンリル・ライオンです。 I, Hiroshi Hayashi, have determined that these two people are the same people. In other words, Enki was first attacked by Nergal's scorpion, snake, and dart, and finally stabbed by Enlil's dagger. According to Greek mythology,Even God can be decapitated if his heart is scooped out, he would die. So, Enki was murdered by Enlilu in this way. こうして Enki は殺されました。ネルガルの三匹のですね、ペットによって攻撃され殺されたということになります。繰り返しになりますけれども、ネルガルのペットは上からサソリヘビ犬です。そしてサソリヘビ犬がですね、ミトラ像の腹に表現されているということです。ミトラ像です。そしてこのお牛のですね、陰の部分にサソリが噛みついています。そしてその右にヘビ、そして下から犬が表現されています。これはまた別のところで説明しましたけども、この顔の長い犬ですね、これがそのままそっくり私たちがよく知っているモナリザの絵の向かって右側の下に表現されています。つまりあのモナリザの絵の中にはですね、蛇と犬と、そして右上にサソリが表現されています。イコールいるイコール、つまりあのモナリザはですね、ネルガルを表現したものだということにもなります。それはまた別のところで証明しましたので、興味のある方はまたそちらをご覧になってください。つまりお牛イコール延期はネルガルによって殺された。まあギリシャ神話によればですね、神も死ぬことがあるということだそうです。つまり首を切られるか心臓をえぐり出された時に神も死ぬことがあるということですね。でこの場合は首を切られてお牛、つまり延期は命絶えたということになります。神々の抗争および抗争事件といいますかね、まあ、激しい抗争がですね、このような形で表現されているということになります。ついでですけども、そのイナンナ・マリアはやがて兄にあたるウツ・シャマー氏を殺害して、つまりはマリア教を立ち上げます。それが現在のローマンカトリックにつながっているということになります。そして延期の流れを組むマルドックがですね、その後フリーメイソン、現在のイルミナティへとつながって、つまりはその2つの勢力がですね、現在の今もこの地球上で、まあ、情け容赦ない戦いを続けているということになります。
First, Inanna insisted. One twentieth of this earth is mine. 最初にイナンナがこう主張した。この地球の20分の1は私のものよ、と。マーデュク then insisted on Inanna. One ninth of this earth belongs to me. 次にマーデュクはイナンナにこう主張した。この地球の9分の1は私のものだ。But Inanna rebelled against this. Why do you have one ninth? が、イナンナはこれに反発した。どうしてあなたに九分の一もあるのよ、と。Marduk argued, I am a legitimate successor to Enki. Enki had one ninthcontrol, so I have one ninth control. マルドゥクはこう反論した。私は延期の正当な後継者だ。延期は九分の一の支配権を持っていた。だから私には九分の一の支配権がある。と。Inanna then argued further.One ninth? That is too much. Where is the proof? すると、イナンナはさらにこう反論した。九分の一も、だって、どこにその証拠があるのよ、と。マルドゥク then explained. Enki's secret number is 40. You should know that. 40 means that you divide the earth into 360 equal parts, 40 of which, or one ninth. すると、マルドゥクはこう説明した。延期の申請数は40だろう。40というのは地球を360等分した時のそのうちの40、つまり9分の1、つまり40ということだ、と。When Inanna heard that, and then asked Marduk, Oh, that's why my secret number is 15? 360 divided by 20, my secret number is 15.Isn't it? イナンナはそれを聞いてマルドゥックにこう聞いた。だから私の申請数は15なのね。360÷20は15だから、それが私の申請数ということなのね、と。マルドゥック insisted on Inanna again.Yours is less than one twentieth. Yours is just one twenty-fourth. 360 divided by 15, your sacred number, is one twenty-fourth. マルドゥクはさらにこう言った。違う。お前の取り分は20分の1もない。正しくは360をお前の申請数の15で割った24分の1だ。24分の1だ。と。In this way, the secret numbers of the gods were decided. The secret numbers are, in other words, numbers born from the rulership of the gods on this planet Earth. こうして
神々の神聖数は決まった。神聖数はつまりは神々の地球における支配権の割合から生まれた数字だったということになる。広し林、Hamamatsu City, Japan。This is a painting of Giorgio Vasari in the Renaissance. In this picture, many ciphers were hidden. Please be careful about the lady on the front left. This lady has a right angle ruler and a compass in her right hand. A right angle ruler and a compass are also theCurrent Freemason symbol marks. Why is a Masonic symbol drawn in such a place? But there is a hint to solve the mystery in this picture itself. Please note the two people in the foreground. In these two people, you can read and know that the number 12 was hidden. It isNumber 12. 12 is a sacred number of Nifuru Sag. When you know this, you will also know that the man on her left side is Enki. Nifuru Sag and Enki are gods who remodeled human beings. It is believed that Nifuru Sag and Enki were a couple as well as a sister and a brother. In other words, the square and the compass symbolize the modification of human beings. But that was not a point for today's video. A much bigger secret was hidden in this picture. It is a secret that even Giorgio Vasari at the time of the 1500s could not know.I repeat it again. It is a secret that even Giorgio Vasari at the time of the 1500s could not know. It is exactly impossible possibility. This video is a video about the mystery. これはルネサンスの時代にジョルジョ・ヴァザーリの描いた絵です。この絵の中には多くの暗号が隠されていました。手前左の人物に注意してください。この人は向かって左側の右手に触覚定規とコンパスを持っています。触覚定規とコンパスは現在のフリーメイソンのシンボルマークにもなっていますが、なぜこんなところにフリーメイソンのシンボルマークが描かれているのでしょうか。が、その謎を解くヒントはこの絵の中にありました。手前の二人の人物に注意してください。この二人の人物の中に12という数字が隠し込まれていました。12です。12というのはニンフルサグの神聖数です。となるとその右にいるのは延期ということになります。ニンフルサグと延期は人間を改造した神です。つまり触覚定規とコンパスはその改造を象徴したものということになりますが、それだけではありませんでした。この絵の中にはさらに大きな秘密が隠されていました。1500年代当時のヴァザーリが知る由もなかった秘密です。繰り返します。1500年代当時のヴァザーリが知る由もなかった秘密です。まさにありえない秘密です。この動画はそれについての動画です。広し林、Hamamatsu City, Japan。 そのジョルジオ・ヴァザーリの描いた絵をもう一度検証し直してみました。これがその絵です。いろいろな説明がなされていますが、あまり意味がありません。こ
この絵の今キー枠で囲った部分に注意してください。この中にどうやら27という数字が隠し込まれているように思います。まあそのようにも見えるというレベルの話かもしれませんが、27と読んでもおかしくないと思います。でこれは27なのでしょうか。もし27であるとするならば、27はユダヤのゲマトリアで解読するとカインとなります。そこでバザーリの師匠と言われているミケランジロがシスティーナ礼拝堂の天井画に描いたカインと比較してみます。左がバザーリの絵です。右がミケランジロの描いた絵です。でこの両者はポーズが大変よく似ている点に注意してください。ポーズがよく似ている。他の場所でもミケランジェロはこのような形で多くの暗号を残しています。でこれもその中の一つではないかと私は考えています。そこで拡大して顔を比較してみます。左がバザーリ、右がミケランジェロですが、この両者は似ているといえば似ていますが、似ていないといえば似ていないということで、ここでは一応クエスチョンマークをつけておきます。つまり仮説の前提ということになります。でこれはカインなのかどうかということになります。でカインであるかどうかは別にして、この絵の中に登場している神々をもう一度整理してみたいと思います。詳しくはこの続く動画の中で皆さんに説明します。左下にいるのがニンフルサグということになります。そしてその右が延期ですね。そしてこの赤い枠の部分を拡大してみます。するとそこには合計4人の人が描かれているのがわかります。拡大してみます。この羊は私はイシュタールと判断しました。そしてその左にいるのがマルドゥク、バホメットの顔をしています。そして右上にいるのがエンディルということになります。恐ろしいライオン顔をしています。それについての動画もこの後につなげておきます。つまりここに描かれているのは古代の神々であるということになります。で昨日2019年7月12日サザレ石さんという方からこんな書き込みをいただきました。バザーリのこの絵においては左の女性はニンフルサグ、右の男性は延期として地球儀をマルドックとイナンナが取り合っている絵だとすれば、この絵はゼカリア出陳の地球年代記に描かれている第二次ピラミッド戦争後の和平会議に関わる絵ではないかと連想しています。この会議はニンフルサグの召集で行われ、そこで地球の分割支配が確認され、エジプトの支配権がマルドックからトスに移されたとあります。この絵の右側の下目がちに去っていく格好の男性はカイン、すなわちマルドックに似ているようにも見えてきますと。そこでゼカリア出陳書の地球年代記の冒頭の部分から第二次ピラミッド戦争までの部分を翻訳してみました。
この辺りから第二次ピラミッド戦争へと話がつながっていきます。Opposed to the resulting control of all the space facilities by Enki's descendants, the Enlilites launched the Second Pyramid War. The victorious Ninurta emptied the Great Pyramid of its equipment.Nifusak, half-sister of Enki and Enlil, convenes peace conference. The division of Earth is reaffirmed. Rule over Egypt transferred from the Ra or Marduk dynasty to that of Thoth. Heliopolis built as a substitute beacon city.サザレ石さんがですね、書き込みの中で第二次ピラミッド戦争の内容とよく似ているとおっしゃっている部分はこの部分ということになります。もう一度この部分を正確に読んでみたいと思います。ラーつまりマルトゥックは延期の長男であったが、オシリスとセスの間でエジプトを分割して与えた。セスはオシリスを排除し、ナイルの谷の支配を自分のものとした。ホルスが第一次ピラミッド戦争を仕掛け、彼の父のオシリスの復讐を果たした。セスはアジアに逃れ、シナイ半島とカナンを確保した。延期の子孫たちによる宇宙の施設が支配されることに反対し、エンリル一派は第二次ピラミッド戦争を仕掛けた。延期の2分の1の姉であるニンフルサグは和平会議を招集した。地球の分割支配が確認された。エジプトの支配権はラー・マルドックからトスに移された。ヘリオポリスがビーコン、つまり東大都市の代替都市として建てられた。つまりサザレ石さんはですね、この延期の地球年代記の第二次ピラミッド戦争の部分の記述とジョルジョ・ヴァザーリの絵の中の様子が一致しているのではないかということなんですね。確かに一致しています。ただ一つの穴はですね、この第二次ピラミッド戦争の最中にはですね、まだイナンナ・イシュタールはこの宇宙には存在しなかったのではないかということです。またその名前がですね、この地球年代記の中には出てきていませんが、地球を挟んでマルトゥックとイナナ・ヒタールが何やら話し合っている様子を見るとですね、つまりは地球分割の話し合いをしているような雰囲気でもあるわけです。つまりこうした神々の戦争の流れがですね、ジョルジョ・ヴァザーリの絵の中に表現されていると考えることは間違っていないと私は考えています。で、結論ということになりますが、ジョルジョ・ヴァザーリの絵の中の様子が第二次ピラミッド戦争の様子を描いたものであるかどうかということは別にしてですね、1500年代のジョルジョ・ヴァザーリがですね、いわゆる神々のこうした戦争をですね、知っていたとは到底考えられないわけです。こうした神々の戦争を知ったのはゼカリア・シッチンが粘土版を解読して、またその時が初めてだったということです。つまり繰り返しますが、ジョルジョ・ヴァザーリがですね、このような神々の戦争を知るってことは当時としてはありえなかったということですが、そうした様子がですね、こうした絵の中に描かれているということはですね、言い換えるとなぜそれをジョルジョ・ヴァザーリが知れたかという問題へとつながっていくわけです。さらに言えばですね、ダ・ヴィンチ、ミケランジェロと並んでジョルジョ・ヴァザーリもまた1500年後のイエスの、つまりは代理人であったという可能性がぐんと高くなってきました。その一つがこの謎めいた絵ということになります。この絵の中には
そういう、まあ、底知れぬ謎が隠されているということになります。さだれ石さん、どうもありがとうございました。 Bye for now。In order to find the Pleiades, face the southern sky. Find Sirius first, the brightest star in the night sky. Then Orion. Follow the straight line of the belt from Sirius via Orion to Aldebaran. Move onward almost straight to find the Pleiades.Seven of the stars in the grouping are visible to the naked eye if you have a good sight. Today's story is about the Pleiades. 夜空で一番明るい星、それがシリウスです。簡単に見つかります。そのシリウスからオリオンへ、そのまま一直線に進むと、牡牛座のアルデバランへ。プレアデス星団、つまりスバル座はその先にあります。目の良い人は7つまで星を数えることができると言われています。今日の物語はそのプレアデス星団についてのものです。広志林、浜松シティ、ジャパン。ジョルジオワザーリの描いた大変不思議な絵があります。これがその絵ですが、誠にもって謎めいています。で、その絵の中にこれまた奇妙なものが描かれています。この白枠をつけた部分に注意してください。私はこれを星と判断しました。そしてこれはプレアデス星団ではないかと判断しました。星であるとするならば、このように見える星はプレアデス星団を置いて他にないからです。全体で8個の星が描かれていると判断しました。で、その星と実際のプレアデス星団の星と比較してみます。ここが今日の最初のポイントということになります。右がハッブル望遠鏡が撮ってきたプレアデス星団です。で、比較してみますが、似ているようだけれども違う、しかし似ているというレベルの話ということになるのかもしれません。ともかくもこのようにして比較してみるとですね、まあ、左は8個あります。で、右の方は7個以上あるということになります。で、肉眼では7個見えると言われていますが、実際には7個は難しいと私は考えています。ともかくも左右を比較してみるとですね、大変よく似ているというレベルで同じということになるのではないでしょうか。
ここでは左の縦に描かれている星のようなものはプレアデス星団であると判断した上で話を進めていきたいと思います。念のために天体望遠鏡の歴史を簡単に調べてみました。天体望遠鏡が世に出てくるのは1609年、ジョルジョ・ワザーリが亡くなってから34年後のことです。でその後ハンス・リッペルヘイ、あるいはガリレオ・アイザック・ニュートンへとそのテクノロジーが伝えられていきます。ともかくもジョルジョ・ワザーリの時代にはまだ望遠鏡はなかったということです。でそれがペアデス星団であるとするなら、ジョルジョ・ヴァザーリはどうして自分の絵の中にプレアデス星団を描いたかということになりますが、もう一度その縦をよく見てくださいますと、その理由が分かっていただけると思います。中央に丸い物体が描かれ、その右に羊、そしてその左にバフォメットが描かれているのが分かります。そしてその中央の丸い物体は、私は地球と判断しました。つまり地球を挟んで右に羊、左にバフォメットが表現されているということになります。バフォメットイコールマルドックということになりますが、それについては別の動画の中で詳しく説明します。左はマルドックと判断しました。となると右はイナンナ・イシュタールということになります。またの名をマリアと言いますが、この絵をさらに深く見ると、その中にはさらに大きな謎が隠されていたのが分かりました。赤枠で囲った部分をもう一度ご覧になってください。ここが今日の重要なポイントということになりますから、もう一度皆さんに確認していただきます。で、この中央に丸い物体、地球ですね、そしてその右に羊、左にバフォメットが表現されているということです。地球は極めて正確に描かれているのも分かりますが、それは今日のポイントではありません。向かって右にいるのが羊、つまり、ローマンカトリックのシンボル的な動物ということになります。そして左にいるのがバフォメットということになります。一般にはヤギの頭を下持った神と言われていますが、顎の下にヒゲなども正確に表現されている点にもどうか注意してください。つまり左に描かれているのはバフォメットイコールマルドックということになります。これもまた別のところで証明しましたが、マルドックイコール、つまり本物のイエスが処刑された後、そのイエスの代理人としてイエスの立場を守っているのがマルドックということになります。が、ここからが本題です。もう一度その盾のようなものを見てください。中央に地球を置いてですね、右に羊、左にバフォメットが配置されています。つまり地球を取り合って何やら二人の神がですね、言い争っているかのようにも見えます。あるいは話し合っているかのようにも見えますが、それだけではありません。羊の向かって右側、羊の後ろに注意してください。羊が描かれています。その後ろに一人の人物が描かれています。この人物は誰かということですけども、バフォメットの向かって左側、バフォメットの後ろに描かれている、私がプレアデス星団と判断した星と同じように対象させて考えてみないと、この謎は解けないのではないかと
考えています。つまり羊の後ろには謎の人物、そしてバフォメットの後ろにはプレアデス星団が描かれているということです。これは何を意味するのでしょうか。この謎を解くために羊の後ろにいる人物を拡大してみました。何やら険しい顔の人物が浮かび上がってきました。さらに拡大してみます。顔中ひげだらけの何やら恐ろしい形相の人間ということになりますが、これは本当に人間なのでしょうか。今までの流れからすると、ここに描かれていてもおかしくない人物はアヌ王、もしくはその息子のエンリルということになります。一般にはエンリルは恐ろしい顔のライオン顔で表現されています。そのエンリルに酷似しています。この写真はミトラ教の地下洞窟における神事の様子を描いたものですが、そこにはエンリルはこのように表現されています。他にも今も言いましたように、エンリルは一般には恐ろしいライオン顔で表現されています。つまり羊の右後ろに描かれているのはエンリルということになります。つまりエンリルが羊、つまりイナンナ・イシュタールを助けている図とも解釈できるということになります。となると向かって左側に描いてあるバフォメットはですね、プレアデスと深い関係のある神ということになるのではないでしょうか。がプレアデスといえばですね、プレアデス星人ということになります。そのことについてはこれから一連の動画の中で説明しますが、要するに、つまり分かりやすく言えばですね、イナンナ・シュタール、そしてマルドゥックの宗教戦争の背後にはそれぞれ上位の神がいるということになるのではないでしょうか。つまりイシュタールに対してはエンリル、そしてマルドゥックに対してはプレアデス星人というようにです。今の段階ではとんでもない仮説のようにも考えられますが、しかし一連の流れからするとですね、それもありということになるわけです。なおかつ16世紀に活躍したジョルジョ・ヴァザーリがですね、こうした事実を知っていたというのも大きな謎ということになります。こうした事実を発見し、そして整理したのは2012年以後の私、林博史だからです。どうしてこんな事実を16世紀のジョルジョ・ヴァザーリが知っていたかということも、今も言いましたように大きな謎ということになりますが、そんな謎の中でも一つだけはっきりしていることがあります。これだけははっきりしています。つまりこの地球は私たち地球人、人間のものではないということです。
As the cross in purple coats of arms, everyone says that this is a holy cross. But Ashiro Shayashi claim this is a sword. The first reason is that I have never seen such a pointed cross as this. Next, I judge that the H written here is an acronym for Hellel. Hellel means air in Prometheus, or also known as Lucifer. That Hellel was attacked by Enlil the son Nergal, by a scorpion, a snake, and a dog, and was killed by Enlil's sword stabbed into his neck. Then you might say that my interpretation of this is my overthinking. But I want you to wait for a while. If you watch this video, you understand why I think so. And you maybe would think this may be a sword, not the holy cross. これは歴代のローマ教皇の紋章ですが、その中心に書かれている十字模様について、誰しもここにあるのは聖なる十字架だというが、私林博氏はこれは剣だという。その理由の第一は、私はこのように先の尖った十字架を見たことがない。次にここに書いてある H はヘイレルの頭文字と私は判断している。ヘイレルというのはつまりエアエンキプロメテウスを言う、またの名をルシファー。そのヘイレルはエンリルの息子のネルガルにサソリ、ヘビ、犬によって攻撃され、最後はエンリルによって剣で首を刺され命を落としている。あなたは私のこの解釈を考えすぎではないかと言うかもしれないが、そう思うのは少し待ってほしい。もしあなたがこの動画を見てくだされば、なぜ私がそのように思うか、その理由を分かってもらえると思う。そしてあなたは多分こう思うようになるだろう。これは聖なる十字架ではなく剣かもしれない。広島市、浜松市、ジャパン。